おはようございます。始まったね。ちょっと始まりましたね。リュウ。そうですね。めっちゃ緊張するわ。初めてで。大丈夫。リュウ、リュウ初めてね。真ん中大丈夫。モニター狭くない？モニター。顔でかいから。マジ。ここ早い一発目で速攻。リュウがあのカメラに指さしてグリコの部屋って言って。あ、今ですか？いいっす。今。今グリコの部屋って言って。グリコの部屋。顔でかいからやって入ってる、やったやっと拾ってくれた。リュウのことを知ってるんだね、きっと。全然見えねえよ、こっからじゃ見えないですね。これ、iPad なくなっちゃったんですか？故障です、故障らしいです。ここで分かんないけど。なるほど。乾杯します。あ、乾杯しますか。あいつあいつです。お疲れ様です。お疲れ様です。あれ、京子さん、ほろ酔いないやん。ほろ酔い忘れてきましたね、完全に。いや、もうすでにほろ酔いやし。まあ抜けてない。すでにこれ抜けてないですか？昨日は。まさにね。昨日というか今日か。今日ですか？日付変わってね。そうですね。朝まで飲んでたんで。ちょうどこの5人で。まさにこのメンバーでね。なるほど。そうですね。みんな来れる。二日酔い。京香さんゴリゴリ残ってます？いらっしゃいますね。つばさ引けなの？いや、僕大丈夫です。僕大丈夫です。つばさもやばかったもんね。そうですね。俺もやばかった。相当。もう全然覚えてないですもん。本当に。朝までやな。リュウめっちゃ面白かったけどね。本当ですか。どんな感じでした俺。いや俺もめっちゃ楽しかった。めっちゃ楽しかった。この二人ずっとなんかずっとお互い飲ませ合ってなかった。そう。もうスタートから危なかった。危なかった。あれは。こんばんは。こんばんは。そうそれ。これずっとやった。こんばんは。結構飲んだかもね。全然面白くない。どんな色だったの？ボソボソ言うなんだよ。めっちゃ楽しかったですね、本当に。いいね、たまに。いや、めっちゃはしゃいだっすね。従業員だけで飲み行くの楽しいっすね。いや、ほんと。顔でかいなって。拾うよ、俺。拾うよ。すごいね、リュウのことわかるんだ。みんな。違います、もう見ただけでわかる。うざいね。なんで？うざいね。なんでですか？あ、でも前さ、ニコ生でさ、リュウの名前一回出たよね。なんかまあ新しく入ってるやつ。翼がほら嫌いなやつ。ああ、マリンとリュウ出しましたね。嫌いっていう。嫌い。そのね一人だね。そう、その二人。だからマリンっていうのとね、こいつは嫌いです。だから俺だけじゃないですよ、嫌いなの。だけ？授業は結構みんな嫌ってる。いやいやいやとか言ってます。入ってすぐね。そうそう。イケイケだからね。すぐね飲み直したかもらっちゃって。リュウって誰って。はじめまして。でもリュウ画面に見るとそんな顔でかくないじゃん。確かに。あれ最近ここ2ヶ月かなぐらいに入った声はれ声はれ声はれここ2ヶ月入った竜です。2ヶ月目ぐらい3ヶ月目です。あ、そんなに至って2ヶ月で1週間ぐらい。3ヶ月はよやめろ。お、顔普通サイズって俺この好きだわ。めっちゃ好き。いや、てか言っとこだけ言って、お前多分ねちょうどねこの距離感でね毛がうまく隠してるよ。あー、なるほど。そう、いい感じに。あとやっぱ隣に京香さんいるし。おいおい。ちょっとこう見たらどうやろうね。俺も結局ガチガチに髪セットしてください。顔周り。顔周り。ガチガチ。顔周りよね。すごいわかるわ。いやでも、お前ガチガチにやってるよね、今日なんか。今日ガチガチにやってます。気合い入れました。気合い入れてるよ。気合い入れてるね。さっきまでめっちゃ緊張してた。そう。何喋ったらいいんだろうね。そう、めっちゃ叩かれる。みんなも京香さんとか見習った方がいい、本当にね。京香さんのことをね。どうぞどうぞ。ちょっと待って、ナチュラルな。どういうことだよ。いや、俺さ、全然関係ないこと言っていい？はいはい。翼のさ、ID がさ、このチョス何？てかもう本名さ、なんだよ、LINE ID。本名出ちゃってるから。チョス。チョス何？中学校の時付き合ってた彼女、僕チョスって呼ばれてた。ああ、そうなんだ。だからまだ多分、ね、
未練あるんじゃない。やべえな。逆にやべえ。お前何歳なんだよ。どんだけ引きずれない。そういう中学校相当ですよね。だいぶ長い。これ TGS は。さん、タイガースですよね。あー、なるほど。なるほどね。タイガース。0929は、2005年に阪神が優勝した日だから。阪神好きなんですか。そうなんですね。そうですね。だからずっと思ってたんですよ。清水さん誕生日9月じゃねえしな。京香さん、京香さん。それでね、言われるお客さんに。9月29なのみたいな。何のあれなのみたいな。京香さん、なんすか、はい、14って。これ僕の背番号でしたからね。ああ。暗い振ってたんだ。そう、暗い振ってたから。あ、なるほどね。14番も好きやったから。なるほど。いっちゃんこれ何？これね、LINE 作った時に見てたアニメのキャラの名前。どれですか？ガルム、うん、ガルム、キャラっていうかすげえしょうもないキャラで、ちょいキャラみたいな感じのキャラ。アニメ。そう。ガルム。最近か。もうお前そうだよ、そうだよな、若いもん、ね、僕ら若いから。感覚がね。そうだよね。だって僕の一個下ですからね、リュウは。そうですね。ってことは21、今年21ですから。リュウ、ほら、はい、ほら、なんですか、これで顔のサイズ測ると。違う全部顔のサイズ全部持ってくる。それしかねえか、お前ネタ。ネタないっす。ないこれでなんすか。なんかやって。嘘でしょ。出たっすね、それ。ひろからお前なんかやらせんの好きなの。初めて出て、いきなりお前一発芸やらせ。5秒ください。5秒ね。はい、あ、5秒。はい。巻かれた、巻かれた。お母さん、これ新作のオムライス？ちっちゃくない？やめよう。置いとこう。そっと置こう。俺マジお前の好きだわ。やった。ここ受け取ったね。よかった。オムライスじゃねえだろ。お前のそのさ、物が何でもいけるつもりするやん。俺好きだよ。評価も何でもいけるもんね。まあ、そういうタイプだよね。二人似てますよね。そういうとこあります。瞬間的にパッとやりますけどね。ね、まあ、やっていただいて。似てるかな。寝ましたよ。マジめっちゃこんばんは、こんばんは言ってるやん。こんばんは。今日初回でも多分すごい使うんでしょうね。こんばんは。いや、言うていい。絶対使うでしょう。使いますね。あと非常口は絶対使う。必要覚えてるわ、なんか。いや、あれ、京香さんでも昨日さ、出た時さ、イケイケにさ、いや、俺、ちゃんと明日早めして、ちゃんと行くわ、行くから、意地でも至るわ、言ってたのに。いや、全然してないですよ。いや、全然してないですよ。全然してないですよ。マジでつまずい。いや、絶対強化さ、したそう。俺、そう思い出したんですけど、途中で。さすがにもう、時間なくて。味まで旬さんに聞いといて。あ、そうそう、何味がいいっすかって。何味がいいっすか。みかん。夏みかんって言われて、今冬っすかね。冬みかん。冬みかん。うわ、なんか、ホロ飲みたかったっすね、どうせ。リカって言わないと。あ、俺ですか。俺ですか。二日酔いにはね。え、え、しゅんさんは二日酔いなんすか。多少ね、なんか胃が。まあね、年齢もありますから。おい。みんな多い。年齢も年齢ですから。え、いっちゃ残ってへんの。いや、全く。すごいな、本当に。そんな飲んでねえもん。いや、それはずるい。それはずるい、俺飲んでないみたいな。飲んでない。いや、飲んだっす、飲んだっす。あ、やばい、俺は胃がムカムカっすね。休めばよかったよ。なんでなんでそうやってるやん。今日めちゃめちゃ気合い入れてきました。本当に家滞在時間40分とかでしたね。風呂入るだけ。マジで。本当です、本当です。もう早起きトンボ帰りです。トンボ帰り。トンボ帰り。学校は学校。それはもういいっすよ。いいですよ、もう。お前だって昨日の段階でしたもんね。もう学校とかいいや。やめてよ、もう学校行かないっす。そうそう、イケイケで言ってたじゃん。誰が一番強い？誰がしそうね。お酒ですよね、多分。強いっていうのは。ちょテンション低いな。お酒みんな。気合いですね。じゃあね、なんか。あら、いや、おんじゃくないな。飲みたくないやつ。やばいの来た、やばいの。飲んでいいやつなの？全然これ飲んでいいやつだろ。絶対いらないっしょ。絶対いらない。100いらない。いや、リュウはちょっと手出して。待って、マジで？そうなってるし。全然リュウ飲んでいいよ。軽めで、軽めで。
ああ、まあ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 。割り物いる？いりますね。いりますよ。あ、割るの？割り物いるの？あ、そういうスタイル。そういうスタイル。一回そういうスタイル。一回じゃ確認します。いや、混ぜろよ。あ、そうかそうか。不慣れがバレる。もう体がね。一回確認します。あ、これ割りもいりますね。いりますね。全然いりますね。割りもいるスタイル。割りもいるスタイル。いるスタイルです。いるスタイル。カンナのスタイル。踊るっすか。デュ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 。何でもやる。マジお前好きだわ。今だけだよ、それ必死に何でも拾うの、多分。売れてきたら。触れてきたらやらなきゃ。あ、翼みたいな。ちょっと待ってください。そんなことないじゃないですか。実体験に戻る。これじゃないから。こっちだから。いや、お前昨日マジさ、バーでさ、これらの翼とか言ったらさ、お前すげえチラッと見ながら俺にこれやんじゃねえ。やってたよ、翼さん見ながら、ね。うん、誰の顎がシャープやねん。翼悪かったな、昨日な。悪くないぞ、僕は。いや、翼悪かった。いや、京香さんへのジャブが鋭い。もう、いやいやいや、打たれ慣れすぎたよ。いや、だから京香さん M っていう風に言ってたじゃないですか、前にもニコ生で。ああ、まあ、クソ M。ね、クソ M って言ってたんですけど。はい、ね、え、だってクソ M しゃべくりやろうすもんね。どういうことしゃべくりやろうすもんね。俺もわかんない、見切り発車すぎた。言ってから考えるすよ。初めて言われた。やばい。しゅんさんってやばいっすね。しゅんさんに。いやだからしゅんさんこれお金払ってくから女の子。コメントしろよ。さくらっすかこれ。1コメント。さくらっすか。いくら。1コメントいくらっつってお金女の子に渡す。やらしい。コメント大好きか。さくらです。さくらですが言って。できなかったタイムライン。ああそうっすね、うん、やってなかったっすね俺。確かにしゅんさん起きてんのかなってちょっと思いましたもん、ね、頑張ったよ。もうそこはね意地でも起きると思ってたっすね。いや全然、いやでも絶対誰かしらかけると思いましたよね。俺も確かにすごいみんな。俺は京香さんがいない確率に結構かけてた。いや俺一華と京香来ないと思ってたよ。マジっすか。まあでも一応来る予定だったから名前は言っといたけど。はいはいはい。いや俺は京香さん来ないと思いましたよ。みんな俺なんやろね。来ます来ます。いやいやいや京香さんは絶対来ないと思ったもん。でも翼はもうちょっと死んでると思った。あ、本当だ。二日酔いで全然僕はもう元気です。翼は飲んでたんですか。分かんないんだよね。でもね最後の方覚えてないからね。あ、僕と同じスタイル。そうそうそう、スタイル覚えてないの。覚えてない。あ、そっか、翼なんかそう言ってたね。全然覚えてないですよ。昨日めちゃめちゃ面白かったよ。京香さん、この後は何ですか。この後、ヘアメイク。あ、ヘアメイク。何を聞きたいの。なんか声、ドキドキする。一回一回言葉喋るのよ。何やろ、この感じ。座ります。そうだよね、しっかり喋ろ。喋りますか。喋ろ、喋ろ。喋ろって、どうしようかな。どうしようかな、すごい動揺してる。でも、初めてでね。コメント拾いたいんですけど、見えないね。iPad がね、ちょっとね、ナイトジェルさん壊れてて、コメントなかなか拾えないですよ。翼ナンバー外れたって来てるよ。翼ナンバー外れた。いや、全然外れてないです。よっしゃー。ねね、京香さんからの目がめちゃ怖かったよ。今日ね、ちょうどね、あれですからね、暫定じゃないよ、確定ナンバーをね、タイムラインで出ますからね。てか、このだって、この状況だったら、だってお前2番目だろ。そうですね、この5人ね、ありがたいことです。5人ながらね、今2番目ってこと。仲良しで。いや、難しい話出てくるよね、その話。決まってない。やっぱり。難しい話になって。やっぱ俺の忌々しいね、記憶とか蘇ってきちゃうからね。そうですね。もうじゃあ、こんな重たい話やめて、一回 CM に行きましょうか。じゃあ、竜振って。竜アップしない顔。いやちょっと顔でかいのバレるな。バレてる。本当にするんだ。CM、なんて言いますか ?CM、ドン。
はい。こうちっちゃいの。ああ、新しい感じの。新しい感じの。難しい。新しい感じのやつ。その返し一番難しい。でも俺、龍の、ああ、新しい好きで。顔ちっちゃいって言われて、またその新鮮なやつですね。あとね、この時間にさ、はいはいはい、パウルからさ、はい、お疲れ様です。連絡遅れてすいません、まだ体調治らないので明日まで休ませてください。危ない、まさかの6時やん、危ない、6時過ぎだよ。しかも明日までですよね。いや、明日まで休むってことで、新しいから未来系になって、明日までだから今日だね。ああ今日か、遅いだろう、遅いだろう、電話しろよ。おい電話しろよ。なんでみんなこんなんな。あ、ダメだ、ちょっと難しい話入ってくる、それは。ダメにしとこう。難しい話入ってきちゃう、そうだ。最近の若い子こんな難しかったけど、難しい話入ってくるからダメだ。えらい、くじかずをなったから。思っちゃうよ、俺。連絡遅いぞ。皆さん、ともえって来てます。あー、なるほど。いい質問来てますね。何？やっとこの人っぽいね。人っぽい話が来ますね。皆さん、ともえですかと。あ、まあその子に関して誰も反応しないってことは、トモエじゃないっていうこと。皆さんトモエじゃないらしいので。トモエって何？トモエが分かんない。確かにね。くくるのやめよ。そうですね。何えとかくくるのよくないですね。言葉こういうそういうさ、コメントにさ入れば入るほどさ、はい、後からお客さんから言われるんだ、いろいろ。そう首絞められますね。でも首絞める、締められるの？俺は締められる。これも。ド M だからね。いやいや、まあ。なるほど。なるほど。やってくれる人はおればいいんですけどね。今からこの ID の14って何でしょ？だから、俺のサッカーやってた時の背番号やって言ったし、はいはい、広がると思う。僕の中でちゃんと考えた。14、ね、14番目のギャグとかって何なんすかなと思って。あー。だって何個あるんでしたっけ、一発ギャグ。3億6000万、宇宙規模だよ。でもね、自分の背番号だったら14番なんて一番面白いんじゃないかなと。だからそのラッキーナンバーじゃないけど俺の、はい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 、一応サッカーのあれだろ、ね、僕そう、多分サッカーネタなんでしょうね、14番多分。きっとサッカーネタか。ああなるほどね。サッカーバカ像っすもんね。そう、サッカーバカ像。まあ俺サッカーのことに関してはもうね、いろいろあるからね。今これでバーつないでますかね。考えてますかね今。サッカーのね、まあ行くよ、だからこれ。いや、リュウ13番目のネタやって。あ、じゃあ先にね、リュウが13番目。マジか。嘘でしょ。待って。どうしようかな。結構やってるやついいかな、じゃあ。うん。行きます。お、まさか。ファラオ。これ一回やないか。それ違う、それダメなやつ、それダメなやつ。待って、これは違う、これじゃなかった。いや、マジ一回じゃない、俺じゃないし、一回じゃないの、俺じゃないし、俺もうちょっと尖り目にしてほしい。あと、ニコ生さんで俺一回サムネカイジと俺の、あ、カイチ、あの漫画の方の回ですよ。カイジの横顔と俺の横顔でやったことあるかもしれない。ニコ生で。カックカクなやつですよね。カックカクなやつ。誰が横顔カイジって話で、あれアゴがじゃん。まあでも今度待つのも長くなってきましたね。うん、そろそろ強化さんな。14番目。普通悪いな。じゃあ行くよ。はい、10。これの方が分かりやすいか。あー、カルビ。よっしゃ、トントロ。うわ、これマジジューシー。14番だけにね。すごい、でも今はそれ考えた。すごいっすよね、ほんとに。今考えたのはすごいっすわ。ほんとに。サッカーで。こんばんは。こんばんは。たぶん試合の後のね。そうそう。打ち上げ方。そう。打ち上げで焼肉行ったみたいな。すごい、いや、すごい無理やりだよ。試合の後の打ち上げで焼肉行ったから。あかん。まさかね、14番でこんなね、あると思わなかったけど。持ってますね。昨日なんか2人でなんか一緒に交差して飲んでね。ああ、やった。あ、俺京香さんの昨日の真似できますよ。翼それほんまアクロバットグイグイ。これもよくやる。これもよくやる。何回か言ってたよ。アクロバット。よくやる。一個だけ言いたい。全然アクロバットじゃねえ。でこうしてだけ。こうするだけでアクロバット。これね、今日初回で来る子多分やられますよ。京香さんにね。アクロバットグイグイ。アクロバットグイグイ。やられます。
あーやるね。でたまに見ます。調子いい時、初回でこれ手応えあるなって時やる。それほんまにほんまにそうやね。あーしんどいね。しんどいしんどい。変な汗がめっちゃ持ってますよね、本当に。ああめっちゃ持ってます。ギャグをね、ギャグをたくさん持ってます、ね、初回行こう、アクロバットグイグイを見に、ぜひアクロバットグイグイ、アクロバットグイグイ、今これ見て、この回見た人が、この回見た人が、京香さんアクロバットグイグイしてくれますもんね。全然ありますよ、ね、今なら楽しみね、クリコ見たでアクロバットグイグイこの上のね、クリコ見たでアクロバットグイグイ、アクロバットグイグイ、赤字でね、赤字でだファラオもついてくるっしょ。ファラオもつきますね。おいいね、いっちゃん。いや、俺はもともとできじゃないから。今日もそれで行く？行かない。アゴトリス？待って待って、なになになに、アゴトリス？ちょっと、あの人のアゴいじるときはもうちょっと声張り目のボサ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 。ここはタブの悪口。ミスタミスタミスタ。で、なんて言ったんですか？まあ、アゴトリスっていう。アゴトリス？アゴトリス。ああ、そういうことね。なるほど、面白そうですね。面白そうこの後がまだあるみたいな。それは面白そう。いや、京都さんのアゴトリスだけで終わるわけじゃない。こいつマジで面白そうってないやん。アゴトリスだけで終わるわけないでしょ。いや、終わるっしょ。でアゴトリスって言ってんの、アゴイチカにするな。逃がしてくれ。逃がしてくれよ、やばい。めっちゃ面白い、ほんとに。やばい。あー、ウケる。ちょっと待って、汗かいて。あ、でもさ、そうだ、昨日さ、リュウさ、はい、あのほら、なんか順位付けやった。あー、しました、先輩。あ、従業員ランキング。従業員ランキングやったじゃん。そうですね。覚えてる？これ根に持ってるから。根に持ってるからね。間違いない。ただね、一応ニコラマでも言っとこうか。言っとこう。一番好きなのが誰なんだっけ？アキさん。アキさんね。一番アキさんね。リュウの中でね。リュウの中で。うん。で、次がイチカさん。うん。2位がイチカさん。次がイチカさん。イチカさん。次は？次は、まあ、C って言うなら、いや、C って言うなら、3番目 C って言うなら、そうなの、内側が、ね、4番目はもうこっからは悪い。 C って言うなら4番目 C って言うなら4番目はしゅんさん。で、昨日の聞き方でね、しゅんさんよりちょっと嫌いなのは、嫌いな、ちょっと嫌いなので今日から仲良いやっとったよ。ほんまーってやってたんすね。わちゃわちゃ一緒に。で、6位が K なんだよね。そうです。 C って言えばです。最終的に言ってたからね、他別にぶっちゃけないっすとか。1位と2位が好きなだけで、他もうみんな痛い方向だから。やめてよ、ほんと。でもなんかやらしいですよね、そのナンバー5番、ナンバー 4位ぐらいまでをここにいるメンバーしか言わないっていうのもやらしいから、本当は絶対違うんですよ。うん、絶対違う。だって、いちかさんが2位なわけがない。おい、てめえ。ほら、珍しいもんね、いちかが上位に入るの。いや、待って、ね、なんか怖くてとかあるでしょ。まあそうですね、最初全然怖かったですよ、うん、怖かったね、怖いって、ね、なんかあれだなって、あれだなってなんだよ。こうね、あれだ。最初に言った時に、秋は、秋さんはもういろいろトータル顔をファッション、相番違うよ。枝もらえる。違うよ、ほんとに。仲良くしてるよ、枝もらえる。違うよ。発想がね、よろしくない。ですよね、ほんとに。潰しにかかってますよ。だって僕もだからしゅんさんと仲良くしてる。そういうことを言う。そう。そう、優しいです。まあ、誰が？秋さんはいい人よね。めちゃめちゃ。秋さんはもう、誰が見てもいい人だから。まあな。難しいとこあるけどね。難しいとこありますね。難しいとこあるよ。たまにね、ありますけど。それはね、いろいろありますから。何年の付き合いですか、だって京香さん。もう7年ぐらい。ね、7年ぐらい一緒にいますから。長いっすよね、相当。小学校卒業できますもん。7年は嘘っすね。嘘じゃない。そこの嘘。そこはね、いろいろちょこちょこ空白はあるでしょうけど。空白話したらこの空気にも空白ができるから。なるほど、拾うべきでした。今全然何でもやる。何でも味付けしてあるから俺。やった、味付け。今日何味ですか？今日何味ですか？今日ね、ピリ辛カレー。ジューシーな感じ。ジューシーな感じ。優しいな、リュウな、お前。いや、いいわ。優しいわ。
汗が止まらんさっきからもうああいや今日楽しいですね。めちゃめちゃ早く感じるんですよ。あと5分ぐらいしかない。もう終わってまうね。めちゃめちゃ緊張してますけどね。まだ緊張してる。まだ緊張してます。いやでもなんかもう大丈夫ですよ、うん、そうっすか。全然だから毎週あれじゃないですか、この龍とかマリンとかね、毎週コロコロ変えてったらいいんですか、これから。あマリン、まあマリンはな、喋んないからね。ほんま喋んなかったんだ。いや本当に喋んなかったですか、変に格好ばっかつけてめっちゃ叩かれてたよね。叩かれてました。マジで、え、叩かれたんですか。叩かれてましたね。めっちゃディスられてたよね。なんか言われてましたね。喋れよ喋れよみたいな。でも翼それ気分良かったんでしょ。いやめちゃめちゃ気持ちよかった。悪いな。隣にいたんですけど、悪いな。いじれば良かったんですけど、いじったら生きちゃうかもしれないから本当に腹黒。見殺し、本当に見殺しにした。お前ちょっと腹黒いな。腹黒いな。見殺しました。天狗だね。天狗だな。誰が天狗っすか。お前天狗だな。全然元からこういうキャラです。京子さんちょっと下がり目に今画面引いてるんですけど、どうしたんですか。画面から下がり目なんで。いや、こうした方がええ。チューしてみるかな。演技法を使ってない。演技法を使ってない。そうしよう。めっちゃなんかこっちで見える。やばいっすね、これ。いや、つか首太っ。いや、なんだ、ツッコミづらいやつ。ツッコミづらいやつ。鍛えてないけど、別に。グリタの室伏。1分前。あ、わかんない。結構あれじゃないですか。わかんない。CM とか言われたやつ。宣伝しといた方がいいんですか、今日。そうだよ。あ、そうやった。ね、来週じゃん。あ、12月ね。15日に僕のバースデーがあるんでね。お、よかったら盛り上げてください。皆さんお願いします。頑張ろう。よっしゃ、楽しもう。楽しもう。楽しみましょう。今月はクリスマスもありますからね。そうだね。イベントがモリモリ。え、24がクリスマス、サンタっすか。サンタじゃない。で、25が清掃。そうそうそう。あ、そうですね。24がじゃあサンタなり。で、27まで。あれ27までですね。今年の営業は27まで。そうですね。28からもうちょっとですね。もう今年も終わりますからね。今年も終わってね、くれると俺は嬉しいよ。まあね、楽しい意味深な感じ。楽しいニコ生でした。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。ぶつかる感覚に投げかける捨てもなく黙り込んだことにすがる。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。